JRA 日本中央競馬会ではサラブレッドの生産や育成技術の向上、また感染症をはじめとする病気や運動生理学に関する基礎研究など、競走馬を用いてさまざまな研究に取り組んでいます。この番組ではサラブレッド生産や育成に携わる多くの方々に活用していただくため、 JRA がまとめた研究成果をお伝えいたします。馬学講座ホースアカデミー。トレーニングの効果を最大に高めるには、運動、栄養、休養の三位一体が重要であると言われています。休養とはすなわち運動後の回復時間ということになりますが、この時間帯を使っていかに栄養を供給するかというのが今回のテーマです。競馬を目指して競走馬には日々厳しいトレーニングが付加されます。育成馬も将来競走馬として活躍できるよう、基礎体力向上のためのトレーニングが行われています。サラブレッドのトレーニングの一番の目的は走能力の向上にあります。馬のコンディションを落とさず維持することにより、調教計画に基づいたトレーニングを日々積み重ねることが可能となります。パフォーマンスの向上にはコンディションの維持が重要な鍵となります。通常運動後の休養時に回復がなされる必要があります。休養中に回復ができていないということはコンディションの低下を意味します。コンディション低下そのもの、パフォーマンスの低下につながります。今後十分なトレーニングを付加することが難しくなります。スポーツ栄養において栄養摂取のタイミングは効果的な栄養補給が重要であると考えられています。適切なところに栄養を届けるという意味では、少々物騒なネーミングではありますが、ミサイルニュートリションとも言われます。運動と栄養の関係は3つのステージに分けることができます。まず運動中に体に蓄えた栄養が消耗し、組織が壊れていく消耗のステージ、運動後に栄養物質が活発に取り込まれる同化が活発なステージ、同化のステージが終わってから次の運動にかけて緩やかに成長していくステージです。同化が活発なステージと成長のステージはどちらも運動で消耗した体内の栄養物質を再充電し、壊れた組織を修復する場面ですが、同化が活発なステージの方がより効果的に回復が可能です。このステージはゴールデンタイムとも言われ、運動後約120分の間このステージが維持するとされています。このゴールデンタイムに栄養を摂取するとどのような効果が期待できるのか、まずキングリコーゲンについて見ていきましょう。エネルギーの源となる栄養素は炭水化物と脂肪とタンパク質です。タンパク質は基本的な役割は骨や筋肉、血などを構成することであり、実質的な栄養素は炭水化物と脂質です。運動中にエネルギーの源となる栄養素は体に蓄えておく必要があります。脂質は体脂肪や血液中の脂肪酸の形で体内に蓄えられます。ちなみに炭水化物は総称であり、エネルギーとして利用される形はほとんどグルコースなので、
以下グルコースとしますが、グルコースは血中のグルコースと、そのグルコースがいくつもの鎖状につながったグリコーゲンの形で筋肉や肝臓に蓄えられます。グルコースの主な供給源は塩爆などの穀類に多く含まれるデンプンです。デンプンは小腸内においてアミラーゼなどの酵素の作用を受けて分解されて、グルコースなどの小さな分子になり、小腸において吸収されます。吸収されたグルコースは一部はそのまま血液中に存在するか、その他はいくつかのグルコースがつながるグリコーゲンという形でパッケージ化されて筋肉や肝臓に貯蔵されます。体内において脂質は体脂肪として潤沢にありますが、グリコーゲンの蓄積には限りがあります。運動中に筋肉や肝臓に蓄えられたグリコーゲンはエネルギー源として利用され消費されます。この図は毎日調教を行っている競走馬の筋グリコーゲン蓄積量の日々の変化を示しています。灰色でハイライトされている運動内容が高強度運動になりますが、強い運動を行った翌日にはまだ筋グリコーゲンの蓄積量が回復していないことがわかります。筋グリコーゲンの蓄積量が回復するのに 2,3 日かかっていることがわかります。馬が筋肉中にグリコーゲンを蓄積する速度は人やラットの3分の2以下であることが報告されています。運動によるグリコーゲンの消費量が多いとき、その回復には数日必要なのはそのためです。グリコーゲンの蓄積量が少ない状態により馬は十分なパフォーマンスを発揮できません。筋グリコーゲンの蓄積量が異なる馬を疲労困憊になるまで全力で走らせ、その走破時間を比較しました。桃色で示したのが運動前に筋グリコーゲンの蓄積量が多かった馬です。その結果、運動前にグリコーゲンの蓄積量の多かった馬が少ない馬に比べて疲労困憊に至るまでのより長時間走行が可能でした。このように筋グリコーゲンの蓄積量はパフォーマンスに影響を及ぼします。また肝臓に蓄積されたグリコーゲンにより血液中のグルコースが供給されますが、筋グリコーゲンを含めて蓄えられているグリコーゲンの量が少ないとき、血液中のグルコースが低下しやすくなります。体内の免疫機能が活発に働くにはエネルギー源として血中グルコースが必要なことから、その供給が不十分なとき免疫機能が低下し、外からのウイルスなどへの抵抗力が低下します。それでは運動により消耗した筋グリコーゲンを速やかに回復するには何か良い方法があるのでしょうか。この時ミサイルニュートリションの利用が効果的となります。血中のグルコースの上昇に伴い膵臓からのインスリンが分泌されます。インスリンの作用により血中のグルコース濃度は減少します。インスリンがグルコースに作用してグルコース濃度が低下するわけではありません。インスリンが筋肉の細胞膜にあるインスリン受容体といわれるアンテナに作用することでグルコースは細胞の膜を通されます。血中のグルコースは筋肉細胞に取り込まれた後グリコーゲンとなり蓄積されますので、よりグルコースが多く細胞に取り込まれた方がより多くのグリコーゲンを蓄積するためには望ましいことになります。インスリン受容体がインスリンに対してどの程度敏感であるかをインスリンの感受性と表現します。インスリン感受性が高いほど組織へのグルコースの取り込みが活発であると言えます。スライドはインスリンの感受性の変化を示した概念図です。
真ん中のオレンジのゾーンが通常の感受性、緑色は感受性が高いゾーン、黄色は感受性が低いゾーンを示しています。ちなみにこのインスリン感受性が低い状態をインスリン抵抗性と言います。運動中は血中のグルコース濃度上昇や物理的刺激によってインスリンの感受性は上昇していきます。しかし運動直後には感受性は低下していき、やがては通常の感受性よりも低い状態になります。その後インスリンの感受性は時間の経過とともに緩やかに回復していきます。運動中、運動後において栄養が供給されたとき、インスリンの感受性は増加します。運動中に栄養を給与し、運動直後に栄養を給与し、運動直後のゴールデンタイムを終えてから翌日の運動開始までの時間でインスリンの感受性はこのように変化します。栄養給与がない時のインスリン感受性に比べた栄養給与による感受性の上昇程度を見たとき、運動直後、すなわちゴールデンタイムの栄養給与が最も大きく効果的であることがわかります。人の成績になりますが、グラフは運動直後にグルコースを摂取したときと運動2時間後に摂取したときの筋グリコーゲン濃度を示しています。オレンジ色のグラフが運動直後にグルコースを投与したときの筋グリコーゲン濃度ですが、グレーの運動2時間後にグルコースを投与したときに比べて運動4時間後の筋グリコーゲン濃度が高くなっていることがわかります。運動直後にグルコースを投与したときの投与から2時間後のグリコーゲンの増加量を赤の矢印、運動2時間後にグルコースを投与したときの投与2時間後のグリコーゲンの増加量を黒の矢印で示しました。運動直後の投与の方が運動2時間後よりグリコーゲンの蓄積速度が速かったことがわかります。馬の場合もグリコーゲンの元となる穀類に多く含まれるデンプンなどの炭水化物を運動後の早いタイミングで摂取することが運動で消耗した筋グリコーゲンの回復には効果的であると考えられます。運動の物理的な刺激によって筋タンパク質の一部は壊されます。次に筋タンパク質の修復のニュートリションタイミングについて見ましょう。運動によって一時的に筋タンパク質は壊れますが、運動の目的は筋肉を肥大させることにあります。図はイメージとして筋タンパク質量の日々の変化を示しています。運動によって筋タンパク質が崩壊し、その後休養中に筋タンパク質は修復されていきます。超回復とは、運動後の筋タンパク質の修復量が運動によって壊された量を上回っていくことにより筋肥大がなされることをイメージしています。しかし壊れた筋タンパク質の修復が遅くなり、十分に修復がなされていないうちに次の運動が負荷されれば筋肉が痩せていくことになります。これは大げさなイメージですが、十分な筋タンパク質の修復がなされないままトレーニングが繰り返されることによりコンディションを壊し怪我の原因となってしまいます。筋タンパク質の修復を速やかに行うための栄養処方は人のアスリートでは昔から実践されています。運動直後は物理的な刺激により筋肉のホルモンに対する感受性は高まっています。また運動により成長ホルモンなど筋タンパク質の合成を更新するホルモンの分泌が上昇します。筋タンパク質が壊れるような強い運動負荷の後、筋タンパク質の材料となるアミノ酸を摂取します。運動によって感受性の高まっている筋肉細胞はアミノ酸の取り込みを促進します。
生体内のアミノ酸は20種以上ありますが、中でも生体内の代謝合成だけでは必要量が満たせず、必ず飼料から摂取する必要のあるものは必須アミノ酸と呼ばれます。その中でも分岐アミノ酸 BCA のグループであるバリン、ロイシン、イソロイシンは筋タンパク質合成においては重要です。インスリンは筋肉へのグルコースの取り込みだけでなく、アミノ酸の取り込みも促進します。したがってアミノ酸だけでなくインスリンの分泌を促進する炭水化物を同時に摂取することで筋タンパク質の合成速度は相乗的に高まります。馬において運動直後から運動2時間後まで対象として生理食塩水、グルコース濃度が 10%、 アミノ酸濃度が 10%、グルコース、アミノ酸濃度がそれぞれ 10% 含まれた総合の栄養溶剤を持続点滴した時の筋タンパク質の合成速度を調べました。経口による栄養摂取の場合、消化吸収速度に個体差が出るのが懸念されるため、この実験では補液という形で栄養を投与しました。その結果、運動120分後の筋タンパク質の合成速度は赤で示したグルコースとアミノ酸の両方を含む溶剤投与が最も大きくなりました。以上のことから、競走馬や後期育成馬においても運動後のアミノ酸やグルコース摂取は筋タンパク質の合成更新に効果的であると考えられます。実験では栄養溶剤を用いて補液しましたが、投与したのは大豆かす 0.5 キロに含まれるのとほぼ等量のアミノ酸と、塩漠 0.5 キロから摂取できるグルコース程度の量です。ゴールデンタイムは運動520分以内ですが、摂取してからの消化吸収時間も考えると運動後約90分以内が理想かもしれません。また必ずしも塩漠と大豆かすを用意しなくても、一般的な市販の配合飼料を1キロ程度で塩漠 0.5 キロと大豆かす 0.5 キロに匹敵するアミノ酸およびグルコースの供給は可能です。運動後90から120分以内でのグルコースの元になるようなでんぷんと消化吸収の良い炭水化物と BCA を中心としたアミノ酸摂取は、運動で消耗した筋グリコーゲンの蓄積や壊れた筋タンパク質の効果的な修復には有効です。運動後の栄養摂取を推奨すると、どうしても運動直後に給与しなければいけないと考えられてしまいます。しかしゴールデンタイムである運動後120分以内であれば、その効果は期待できるので、十分なクーリングダウンを実施し、馬を落ち着かせてからの飼料給与を推奨します。馬の息や体温が落ち着いていないときに海馬を与えるのは、コンディションの維持にはかえって悪影響となります。今回は栄養の内容ではなく、栄養を給与する効果的なタイミングについてお話ししました。人のアスリートの指導者の中には、練習が終わった後無駄話をするくらいならまず栄養を取りなさいと生徒さんに指導される方もいらっしゃるようです。皆さんもぜひ自分の愛馬にこの栄養処方を実践してみてはいかがでしょうか。